幸せがない。みんなこんにちは、科学のお姉さんこと五十嵐美希です。今回のテーマは電気を通すのはどんなものです。みんなが知っているものが電気を通すのか通さないのか、今回は特別にじゃーん、この可愛い装置を使って実験していきたいと思います。それではレッツサイエンス。この実験装置、電気が流れるとどんなことが起こると思う？じゃあやってみるよ。いくよ。あ、音。はい、ということで電気が流れると音が鳴る仕組みになっています。電気を通す？通さないクイズ10連発イエーイ。長い。あ、終わった。身の回りのものが電気を通すか通さないか考えてみよう。みんなは10問中何問正解できるかな。第1問、スプーンは電気を通すかな通さないかな。それでは実験してみよう。スプーンをつないでみます。さあ、笑うかな、この子笑うかな、いくよ。スプーン持って笑ってるよ。はい、スプーン持ったらね、笑いました。ということは電気を通すということです。第2問、じゃん、10円玉は電気を通すかな通さないかな。10円玉いきます。さあ、10円玉はね、喜んでくれるかな。喜んでくれるかな。いくよ。10円玉持って笑ってますね。はい、ということで10円玉は電気を通しました。第3問、アルミニウムは電気を通すかな通さないかな。このアルミニウムをぐるぐる巻いて、じゃーん、謎の生物作ってみました。ゆるいですね。この前足があるんですけど後ろ足がないね。はい、でもそうじゃなくて、これが電気を通すのか通さないのか繋いでみたいと思います。じゃあこの子持ってみてね。いくよ。これ怪しくない？なんか謎の生物持って笑ってるよ。でも、まあ、これは電気を通しました。第4問、プラスチック消しゴムは電気を通すかな通さないかな。それではプラスチック消しゴムをつないでみます。さあ、これはどうかな。くっつけるよ。え、両方くっついてるんだけど、ん、あれ、笑ってくれない。ということはプラスチック消しゴムは電気を通さないことが分かりました。笑ってよ、笑ってよ。第5問、紙コップは電気を通すかな通さないかな。あれ？あれ？笑ってないね。ということで格好はだいぶ面白いですが、
ってないということは電気を通しませんでした。第6問、ガラスのコップは電気を通すかな通さないかな。また同じように持ってみる。今度こそはね、行くんじゃないかな。イエーイ、また笑ってないね。これは顔がよく見えるね、ガラスね。はい、でも笑っていないので電気は通しませんでした。第7問、おせんべいは電気を通すかな通さないかな。落ちちゃった落ちちゃった採用採用、はい、ではおせんべいをつないでみます。おせんべいだよ、おせんべいだよ、はい、パック、お、いいね。じゃあこっちも食べてみようか、いくよ、はい、パック、あー、なってない、なってない。うん、嬉しそうなんだけどな、おせんべい今日なってないね。ということはおせんべいは電気を通しませんでした。第8問、レモン汁は電気を通すかな通さないかな。次はレモン汁をつないでみます。さあこれはこのようにレモンを半分に切って、そしてこの中に入れてみます。さあどうなると思いますか。さっきおせんべいの食べ物ダメだったけど、レモンはどうなのかな。いくよ、すごいすごいすごい、すぐなりましたね。ということでレモンは電気を通しました。第9問、金の折り紙は電気を通すかな通さないかな。あなたが落としたのは金の紙、金の紙金の折り紙をつないでみます。さあ金はねちょっとピカピカしてるし電気を通すのかなって思いますけど、どうなんでしょうね。やってみましょう、ダイブ、えい、あれ、これは電気を通しませんでした。意外だよね。ちなみに銀の折り紙ではどうでしょうか。同じように、あすごいすごい金の折り紙では電気を通しませんでしたが、銀の折り紙では電気を通しました。金の折り紙は銀の上にカラーインクが乗っていて、そのカラーインクが電気を通さないんです。あなたが落としたのは金の折り紙ですか、銀の折り紙ですか。銀がいいかな、電気を通すからどうかな。電気を通す方がいいじゃんみんな。第10問、鉛筆は電気を通すかな通さないかな。鉛筆をつないでみます。さあつないでみます、いきます、あ、電気は通りませんね。でも今つないだところは木の素材でできています。じゃあ今度はこの芯のところにつないでみるとどうなると思う、予想してみてね。じゃあ繋いでみるよ、
やる気なくなっちゃってるよこれで。あ、追いつかないちょっと待って、追いつかないよ。はい、なんか鉛筆持ってわーはーはーってやってるからねえ、大変なことになってたけど、なんとこの芯の部分をつなぐと電気が通るんです。それでは今日のまとめ、アルミニウムや銅などの金属は電気を通すことが分かりました。ガラスや木や紙やプラスチックなどは電気を通さないことが分かりました。イエーイみんな今日の実験はどうだったかな。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ